こんにちは、のりたろうです。今回はエクストリームアンティークコイン解析の第4弾ということで、イギリスのゴチッククラウンのオリジナルの銀貨の、ご説明をしたいと思います。ゴチッククラウンにはアンデシモエッジというのと、プレーンエッジというのと、セプティモエッジという、まあ、あのコインの縁ですね、縁に、アンデシモと書かれているものと、セプティモと書かれているものと、全く何も書かれていないプレーンエッジというものが3種類あります。で、今回は、アンデシモエッジとプレーンエッジの2つについて、解析したいと思います。まずスペックは、大きさ 38mm、 重さ 28.28g と非常に大型の銀貨になります。で、発行年度が今回のアンデシモエッジとプレーンエッジについては1847年の発行になります。で、1853年にセプティモエッジというのが販売されてまして、そちらはセプティモっていう意味はですね、17番目という意味で、ビクトリア女王即位17年目という意味になります。で、発行枚数が8000枚と非常に多いもので、で、アンデシモエッジのアンデシモというのがですね、11番目という意味で、ビクトリア女王の即位11年目の意味があります。で、プレーンエッジっていうのはその文字がないもので、プレーンエッジが非常に発行枚数が少なくて、それに次いで、セプティモエッジで、アンデシモエッジが一番多いものになります。ただ、まあ、あのプレーンエッジが何枚あるかとかですね、そのあたりはあまり、資料には載ってなくてですね、まあ、もしお分かりの方がいたらコメント欄に書いていただけたりしたらありがたいです。で、鑑定枚数については、アンデシモエッジについては PCGS で527枚、NGC で576枚と、まあ、あの両方合わせて1000枚近く鑑定されています。で、プレーンエッジは PCGS も NGC も5枚っていうデータがあるんですけど、なんかあの過去の調べると527枚っていうデータもあってですね、どちらが本当なのかなかなかちょっと分かりづらいんですけど、プレーンエッジはやっぱりあの非常に枚数が少ないので、まあ、おそらく5枚5枚っていうのが本当のデータなのではないのかなと思います。で、そういったところで続いて値動きを見てみたいと思います。まずアンデシモエッジですね。ここからちょっと鑑定枚数もアンデシモエッジは多くてですね、ずらっと述べていきたいと思います。2022年は PF64、結構高鑑定なものは552万1600円。PF63 が389万7600円。PF62 が296万3800円と。まあ非常になかなか庶民には手の届きづらい金額の銀貨ですね。かなと思います。ただ、2021年、ここからどんどん遡っていきますけど、2021年はPF65 のカメオとですね、カメオというのが、通常の銀貨よりも、まあ、非常に輝きがいいと。で、これが、カメオがもっと上に行くと、PCGS だとディープカメオですね。NGC だとウルトラカメオということで、非常に良い輝きを持っているものってなるんですけど、まあ、その一つ下という感じですね。PF65 のプラスカメオというものが、大体1000万という取引になっています。で、続いて PF64 が519万6800円、 PF63 のプラスというのが373万5200円、 PF63 が330万と。で、 PF62 になんですけど、ディープカメオというのが
ここでありまして、こちらは、454万7千と、まあ、PF の63よりも上ですね、の評価で、落札されています。で、通常の PF62 が、184万4千と、で、PF61 が141万、PF60 が110万、PF58 が86万、PF53 が47万ということで、PF の58とか53になると、まだ一般庶民でも買える金額かなというところになります。で、これが、4年前の2018年になると、PF67 っていうのが最高鑑定であります。で、こちらが893万2000と。最高鑑定はやっぱり高いですね。で、PF の66、もう66も奇跡みたいな、綺麗さなんですけど、そちらも341万。で、PF65 が、ちょっと逆転していて、422万と。で、PF63 のディープカメオが、なんと143万2000ということで、だいぶお買い得な落札になってましたね。で、PF63 が178万6千と。で、PF62 が76万3千。PF61 が72万4千。PF60 で58万4千。で、PF55 が32万。PF53 が30万ということで、2018年は非常に安かったなというのが正直な感想です。で、さらに遡って10年前はどんな値段だったかと言いますと、PF の67、先ほど出た、最高鑑定ですね。これが、まあ、2012年じゃなくて2013年だったんですけど、413万4千ということで、非常に最高鑑定もまだ、まあ、庶民じゃちょっとなかなか手出ないですけど、そんなに高くないんだなという値段です。で、PF66 が270万、PF65 が381万6千、PF63 が174万9千。あ、で、先ほどの PF65 というのは2016年に落札されたという、まあ、これちょっと後で計算で使うので、ざっと10年前ぐらいがどうだったかなというので、まあ、PF65 はちょっと2016年なので、だいぶ最近の値段になります。で、PF63 の、カメオが170万で、PF63 が66万1千。PF60 で34万2000ということで、2012年はですね、PF の60で非常にグレードが良いものも34万円ぐらいで買えていたということです。で、続いてプレーンエッジですね、あのレアなコインになります。こちらのプレーンエッジは2022年に PF の63っていう非常に高いグレードが落札されてまして、こちらは1786万4000円と、まあ、非常に高い金額です。で、2021年の PF63 は584万6000円、PF62 は483万4800円ということで、プレーン値は高いですね。で、5年前はどうだったかと言いますと、PF64 カメオという、非常にグレードの良いものが365万7千ということで、なかなか安いかなと。で、逆に PF62 が682万というのがありましたので、まあ、これはですね、ちょっとこの PF62 のやつが、だいぶ宣伝文句でいろいろ書いてあったので、まあ、ちょっと別の付加価値がついていたのかなという感じです。で、10年前、2012年に PF の65と非常にグレードが高いものがなんと249万円で買えたというのが、プレーンエッジの解析結果になります。はい、続いて上昇率を見てみたいと思います。まずアンデシモエッジの方ですね、枚数が多い方ですねの PF67 最高鑑定は、
これが 19.34% の上昇率と、非常に、年率ですね、非常に優秀な投資商品かなと思います。コレクターとしてもぜひ持っていてもいいのかなという一枚かと思います。で、続いて PF66 が 6.54%、 65が 5.32%、 64が 6.25% ということで、まあ、若干控えめかなというところあるんですけど、続いて出てくるのが PF63 ですね、は 48% も上昇率がありました。で、 PF62 が 72%、 PF61 が 31%、 PF60 が 25%、 PF53 が 18.92% ということで、だいぶPF63 以下ぐらいの、まあ、価格帯としては割と購入しやすい金額かなというところは、上昇率が非常に高くなっていますので、今、特に2022年の金額ですね、全体的に上がってましたので、おそらく今後2022年、今年とかですね、来年にかけて PF63、64、65のものが出てくると、これも追随して2022年は非常に高くなっていくんじゃないのかなというのが、解析結果から見えるところかなと思います。ただやっぱり53とかですね、60ぐらいの割安なものはまだ買えるということで、人気が集中してやっぱり上がっているのかなというのはあります。で、プレーンエッジなんですけど、これは出てくる回数が非常に少なかったので、解析できた PF63 も年率 205% で、逆に PF62 がマイナス 7.14% ということで、これは銀貨でよくあるそのトーンがあったりとかですね、見た目が意外に汚かったり、まあ、逆に綺麗だったりという、同じグレートでもですね、個体差がありますので、まあ、これ金貨よりも激しいので、そういうので逆転しているだけかなと思いますので、プレーンエッジはほとんど市場に出てこないので、相場がなかなか分かりづらい。まあ、高いっていうのは分かるんですけど、まあ、その辺は若干デメリットかなと思いますけど、2022年の相場を見てもらえば分かると思いますが、アンデシもエッジもプレーンエッジも、やっぱり桁違いに金額が上がっていることが分かると思いますので、まあ、もしかしたら一旦落ち着くかもしれませんが、今後も、まあ、しっかり値段が上がっていくのは間違いないのかなと思います。ということで、今回は以上になります。最後までご視聴くださいましてありがとうございました。いいねボタン、チャンネル登録もよろしくお願いします。いつもご視聴いただいている皆様、本当にありがとうございます。それでは最後、皆様一緒にレッツコイン。ご視聴ありがとうございました。To be